もう、うざい。あんたみたいにガミガミ説教してくるじじい、大嫌いなのよ。もう、消えてくんないかしら。それは俺に向けられた言葉だ。55歳、いわゆる定年前のじいさんにもなって、他人にこんな罵声を浴びせられるとは。俺は尊敬する社長のためなら何でもやるつもりでこの会社に入り、社長の恩に報いることを仕事のモチベーションとしてきた。しかし、その社長が突然入院し、不在の今、俺は何を心の支えにするべきかわからなくなっていたのだ。消える？それはどういう？だから、社長代理命令でクビよ、クビ！社長代理である夫人のヒステリックな声が会社中に響き渡った。彼女は仏のように心優しい社長とは真逆の性格だ。俺は初日から、このお茶、マッツと言われ、他の社員たちの前でお茶を浴びせられている。彼女のこの仕打ちは一体いつまで続くのか。いくら恩がある優しい社長のために我慢しようとしても、もう限界だった。しかしある日、退院予定日より前に社長が出社してきたのだ。なんでここに？あなた、まだ病院にいなくていいの？いや、一時帰宅が許されてな。しかし、これは一体どういうことだ？変わり果てた俺の姿を見た社長は、この後意外な言葉を放ち、俺の運命も夫人の運命も変えていくのだった。俺の名前は野田裕二、今年55歳になる。55歳といえば、あと5年で定年の身だ。しかし、俺の真面目さを買って、今年俺を採用してくれた会社がある。小さなネジを作る山田鉄工所。社長と社員数名の小さな会社だが、こんな俺を事務員として雇ってくれたことに心から感謝している。本当に真面目だけが取り柄で不器用な俺は、金融関係の前職でも叱責を受けたり、仕事を取り上げられたりしてきた。しかし、ここではそんなことはない。社長だけでなく、一緒に働くわずか5名の同僚たちもみんな優しいのだ。パソコンが苦手で、せっかく入力した文章を消したり、誤って別の会社にメールをしそうになったりする俺にも、声を荒げることもなく教えてくれる。おそらくトップの社長が温厚で優しいからだろう。山田社長は俺より5歳年上の60歳で仏のような人物だ。しかも贅沢などしない倹約家だが、人のためにはお金を惜しまず出す。頑張った社員は正当に評価してボーナスを弾むなど、リーダーとしてついていきたくなる人物で、俺はそんな社長を尊敬している。そして今の環境に甘えることなく、着実に向上して山田社長の恩に報いるために、俺は毎日努力を続けていた。ところが、そんな山田社長が突然体調不良で入院することになった。詳しい病名などは知らされなかったが、貧血で病気に気がついたという。社長不在の間、社長の妻である美奈子夫人が社長代理として社員を率いていくことになった。俺は面識がなかったが、同僚の話によると、数年前に社長と結婚した美奈子夫人は美人で謙虚な人だという。しかし、実際に会社を訪れた夫人は話とは真逆の人だった。全身ハイブランドの洋服で身を包み、高級バッグを持って高級車で会社にやってきた。真っ赤なネイルと真っ赤な口紅が印象的な女性で、俺たち社員は唖然として出迎えた。ちょっと、この会社こんなに小さかったっけ？何年かぶりに来たら、ボロい会社が一段とボロくなってるじゃない？彼女は不機嫌な顔でキョロキョロと見回しながら、俺たちのいる事務室に入ってきた。主人がいないからってサボったら承知しないわよ。私も時々顔を見せるから、業績を報告してよ。言いたいことだけ言うと、美奈子夫人は帰っていった。結婚した当時はあんな人じゃなかったんだけどな。若い社員がぽつりと言った。そんな美奈子夫人が2度目に会社を現れた時、事件は起きた。まず、事務室に入ってきた直後、彼女は俺の顔をまじまじと見つめ、こんなおじいさん、うちにいたっけと言ったのだ。こちら、先週入社した野田さんです。はぁ？先週？こんなおじいさんをなんで雇うのよ。バカじゃないの？すみません。ねえ、お茶も出ないわけ？お茶くらい出しなさいよ。彼女は事務室に座ると足を組みながら不機嫌そうに言った。もう仕事どころではなかった。俺は慌てて給湯器の前へ行ってお茶を入れ、どうぞと夫人の前に出す。まっつ、泥かと思ったわ。倹約家の社長が好きな激安スーパーの煎茶パックを使ったお茶だったが、俺はすみませんと言いながらそれを下げようとする。その時、バシャッと音がした。気がつくと俺の顔にお茶がかけられていた。あら、ごめんね。手が滑っちゃった。確かここの社員さんたちはみんな優しいから許してくれるわよね。夫に似て。美奈子夫人がおかしそうに笑いながらそう言う。そしてみんな無言でそれを見ている。俺は山田社長の顔を思い出し、必死に震える手をギュッと掴み、自分自身を斜めた。後で自分の腕を見ると、くっきりと指の跡がついていた。翌日、俺は山田社長から呼び出され、病院へ向かった。総合病院に入院している社長は、幾分顔色が戻ってきている。彼は嬉しそうに笑顔を見せながら、会社の状況を聞きたかった。実は、奥様が社長代理として来ていただいているのですが、ほとんど外出されていて、戻ってこられません。社長決済の書類も溜まっていますし、少々困っています。社長は腕を組み、大きなため息をついた。そうか。社長、大変言いづらいのですが、奥様はいつもああいう感じなんでしょうか？あいつも悪い奴じゃないんだ。ただ、自分の感情に素直というか、多めに見てやってくれないかね。お言葉ですが、その優しさは。俺は首を左右に振って口を閉じた。いえ、何でもありません。やはり俺は社長に恩がある。尊敬している社長に意見はできない。ただ、当然このままでは良くないだろう。社長を前に俺は心の中で葛藤していた。すると、社長がふと顔を上げた。あ、そうだ。実は野田くんに言っておきたいことがあるんだ。これはまだ内密にしておきたい話なんだが。俺は背筋を伸ばして社長の話に耳を傾けた。しかし、その話が終わろうとしているとき、病室の扉が開いて一人の人物が現れた。なんで？美奈子夫人だった。
俺の姿を確認し、嫌悪感丸出しの顔で俺を見た。しかし、夫の山田社長にはにっこりと笑い、はい、頼まれていた大福よ、と言って、お土産の袋を手渡した。ああ、ありがとう。病院のご飯は味気なくて、無性にここの大福が食べたくなってね。やだ、何でも買ってくるから言ってよ。お前は優しいな。社長も夫人もニコニコと笑い合っている。俺は無言で立ち上がった。あら、もうお帰り？ええ、処理すべき仕事がたくさん残っているので。じゃあ、一緒に行きましょう。私も会社で書類が溜まっているから、それに、一台のタクシーで行けば節約になるわ。美奈子夫人はそう言って立ち上がり、俺と一緒に病室を出た。会社にいる時とはまるで別人である。病院の前に止まっているタクシーに二人で乗ると、彼女は表変した顔で俺を見た。あなた、主人のお見舞いじゃなくて仕事サボりたいだけでしょ？さすが、窓際は考えることが違うわ。いえ、俺は社長に。いいのよ。私、言い訳とか聞きたくないのよ。俺は美奈子夫人の言葉が聞こえないふりをして窓の外を見る。彼女の本性を知らずに笑っている社長が、俺は不憫に思えた。社長が入院してからしばらくが経ち、ほとんど社内にいないにもかかわらず、業務について口を出す美奈子夫人に対して、社内では不満の声が目立つようになってきた。しかし、誰も彼女には本心を言えないまま、時間だけが過ぎていった。あの美奈子夫人に批判的なことを言えば、何倍もの罵倒の言葉が返ってくることは必死だったからだ。ここは心を無にして、社長が戻ってくるまで我慢するしかない。しかし、我慢ではどうにもならないことが起きてしまったのだ。美奈子夫人が発注した部品の個数のゼロが一つ多く、10倍の部品を発注してしまった。こんなドラマみたいなミスが、まさかうちの会社で起こるとは。嘘だろ？夫人かよ。同僚たちは頭を抱えた。しかし、すぐにみんな動き出した。とりあえず、先方に謝りに行く者、銀行に資金を工面に行く者、同業他社に買い取ってもらえないか聞いている者などに分かれ、各自ができることを分担してやることになった。こういう瞬発力は大企業に引けを取らないのが山田鉄工所のいいところだ。ただし、明日は土曜日、今日中に話をつける必要があった。俺も必死で駆け回った。その甲斐もあり、銀行との交渉は決裂したものの、同業他社の一社が部品を買い取ってくれることが決まった。よかった。これは野田さんの大金星ですよ。ありがとうございます。さすが、元バンカーだ。前職の人脈が役に立ったことが、俺は素直に嬉しかった。みんなようやく安心して、机に突っ伏したり天を仰いだりした。その時だった。やだ、何この惨状。突然、美奈子夫人が会社にやってきたのだ。夫人のミスをかばうため必死に対応した結果、デスクの上には大量の書類やエナジードリンクの空き瓶が散らばっており、それが事の重大さを表していた。こんなにエナジードリンクを大量に飲んで、みんな大丈夫？健康に悪すぎ。夫人は猫なで声でそう言い、一同の顔を見回した。大丈夫です。お気遣いありがとうございます。俺は思った。彼女の言葉はお気遣いでも何でもない。気持ちがこもっていない意味のない言葉だ。俺が入社したばかりの老人であることは重々承知だ。しかし、俺は意を決して夫人に声をかけた。社長代理、お話があります。すると、美奈子夫人の顔は一瞬で険しい表情に変化し、俺を射るように見た。何なの？大変失礼ですが、今回我々が対処した発注ミスは社長代理の入力ミスが原因です。また、社長代理が就業時間内に会社におられないのも、社員としては非常に困ります。社内では一部不満の声が上がっていることもあり、今回私が代表して言わせていただきました。俺がそう言い終えると、オフィスは静寂に包まれた。何？それじゃ、みんなそう思ってるわけ？夫人のドスの効いた声が響く。しかし、誰もうつむいたまま言葉を発しない。俺が買って出たことだが、まさか誰も同情してくれないとは思ってもみなかった。ちょっと、私に不満があるのはあんただけでしょ？窓際社員のくせによくそんなことが言えたわね。いえ、私は会社のことを思って。ああ、もう、うざい。あんたみたいにガミガミ説教してくるじじい、大嫌いなのよ。同じじじいでも優しいうちの社長とは大違いだわ。その社長の下で何を学んだのよ。もう消えてくんないかしら。おっしゃる意味がよく。美奈子夫人は蔑むような眼差しで俺を見た。だから、社長代理命令であんたはクビよ、クビ。美奈子夫人のヒステリックな声が会社中に響き渡った。夫人のミスを指摘しただけでこんなことになるなんて。しばしの静寂の後、俺は深々と一礼した。わかりました。素直に頭を下げた俺を確認すると、美奈子夫人は再び笑顔を取り戻した。わかったなら早く荷物まとめてちょうだい。あんたの顔なんか二度と見たくないわ。夫人はそう言って満足げに会社を出ていくと、俺の周りに同僚たちが集まってきた。野田さんが辞めることはないよ。同僚たちは口々にそう言う。確かに俺が辞職しても何の解決にもならない。そしてこのまま傍若無人な美奈子夫人を自由にさせておけば、この会社の信用はいずれ失墜していくだろう。俺は小さな事務室内を見回しながら思った。このまま俺がこの会社を辞めたら、お世話になった社長には悪い。相談されている件も気がかりだ。しかし、美奈子夫人を許しておけるほど、俺は優しい人間ではない。もう我慢の限界はとっくに越しており、俺はこれ以上のストレスに耐えられそうになかった。心の中でそんなことをぐるぐると考えながら、黙ってデスク周りの荷物を片付け始めた。翌朝、俺は荷物をまとめ、退職届を静かに社長の机に置いた。美奈子夫人はまだ出社してこない。俺が会社を後にしようとした時、何やら外が騒がしくなった。ただいま。陽気な声とともに社長が姿を現したのだ。驚いてみんなすぐに社長の元に駆けつける。
今日退院だったんですか？お迎えに行きましたのに。社長は杖をつきながらゆっくりとオフィスに入ってきた。そして懐かしそうに目を細めながら事務室内を見回していたが、ふと俺のデスクの上を見た。おい、嫌に野田くんのデスクは綺麗じゃないか。どうしたんだ？社長が俺の顔を見て穏やかに尋ねた。いえ、社長、実は本日で退職いたします。今なんで？社長が呆然とした表情で俺を見た。社長夫人の指示に従いました。社長は驚愕のあまり持っていた杖をその場に離した。大丈夫ですか、社長？なんてことだ。その時、扉が開く。派手なスーツに身を包み、ご機嫌な表情の美奈子夫人の姿が見えた。しかし、突然現れた社長である夫の姿に目を丸くした。なんでここに？あなた、まだ病院にいなくていいの？いや、一時帰宅が許されてな。しかし、これは一体どういうことだ？これって？美奈子夫人はあっけらかんとした表情で社長を見返す。社長は一つ大きなため息をついてから言った。だから、なぜ次期社長の野田くんが退職するって話が出てるんだ？は？鳩が豆鉄砲を食った用途はこのことだ。美奈子夫人は何も言葉が出てこない。次期社長が野田さんですか？社員の一人が恐る恐る言った。ちょっと、あなた、こんな窓際社員が次期社長？あなた、頭がどうかしちゃったの？頭がどうかした？社長がゆっくりと振り返った。その顔は憤怒の表情だった。俺たちが、いや、社員全員がおそらく初めて見る社長の表情である。頭がどうかしているのはお前の方だ。よく聞きなさい。この野田くんのどこをどう見たら窓際社員と言えるんだ。言ってみろ。あなた。私はこの数ヶ月、野田くんの仕事ぶりをずっと見てきた。いや、俺はこの数年ずっと見てきた。なぜなら私は前職の彼と仕事で繋がっていたからだ。もちろん不器用なところもある。しかし人間的な優しさと誠実さ、つまり私が求める社長の素質、これは格別に秀でている。社長は怒りのあまりよろけた。俺たちが駆け寄り彼を椅子に座らせた。でも、だからってこの人にしなくてもいいじゃないの？他に誰がいる？誰ならこの会社を任せられると言うんだ？私だってこの2週間一生懸命やってきたのよ。美奈子、それは違うぞ。その長い爪でパソコンが打てるのか？伝票がめくれるのか？うちの会社の始業時間は9時だ。しかし、今は9時半。30分でも遅刻は遅刻だ。しかも連絡もないそうだな。当たり前のように遅刻してくる自由人を誰が信頼してついていきたいと思うか？そもそもお前に社長は務まらん。その言葉に美奈子夫人は顔を覆った。そんな。私は命を懸けてこの会社をここまでにした。倹約し身を削り、会社のことだけを考えてきた。それくらいやれる人間じゃなきゃ、零細企業の社長なんて務まらんのだよ。その時、俺は社長の心の叫びをしっかりと受け取った気がした。これが普段は笑顔の裏に隠している社長の魂なのだ。しかし、社長はすぐに普段の笑顔を見せた。そうは言っても、美奈子には感謝している。それは本当だ。お前の笑顔は俺の癒しだ。だからこそ美奈子には自分に似合う服を着て、自分に合った仕事をしてほしい。大きな息を吐きながら社長がそう言うと、美奈子夫人は、ちょっと、と言って泣きながら部屋を出て行った。フロア内は浸透している。野田くん、いろいろと辛い思いをさせてすまなかったね。まだこの会社に少しでも未練があるなら、私の頼みを聞いてくれないだろうか。俺は静かにうなずいた。あの日から半年が経った。俺は社員たちと葬儀会場にいた。入院していた病院から一時帰宅した社長はまた病院に戻り、しばらくして静かに息を引き取ったのだ。俺たちは最高の笑顔で映っている社長の顔を見ながら、とつとつと思い出を話し出した。実は俺は社長からご自身の病気は思いのほか悪く、もう長くないことを相談されていた。あれは社長のお見舞いに行った日だ。その際、社長から次期社長は君にお願いしたいと言われていた。しかし、俺はそれに即答しなかった。社長には病気に打ち勝って欲しかったし、俺も社長という器じゃない。しかし、美奈子夫人の様子を見ているうちに、俺の気持ちは変わっていった。彼女がこの会社をダメにする。それなら一層俺が。でも、社長は最後に大きな仕事をしてくれた。自分の愛する妻を真正面から叱りつけ、改心させたのだ。もちろん、最初は彼女も社長の言葉を素直に聞き入れなかった。しかし、社長の命が長くないことが間違いないと分かった途端、彼女は人が変わったように真面目に働き始めたのだ。現在、週のほとんどをスーパーのレジ打ちに費やしているという。本当の優しさとはこのことではないだろうか。そして、美奈子夫人は遺産も相続しなかったらしい。と言っても、もともと社長は自身の資材を削って会社を存続させていたし、美奈子夫人が浪費していたため、遺産はほとんど残っていなかった。病気のことも財産のことも私に言わないなんて、どこまであの人は葬儀場で美奈子夫人はそう言いながら涙ぐんだ。そして俺はというと本当に社長になった。もともと俺は銀行員だった。美奈子夫人による発注ミスが起こった時も前職で培った人脈で余った部品を買い取ってくれる業者を探したのは俺だった。俺は計算力や政治力には長けていなかったが、気づくと色々な人に助けられ、また助けていた。社員からは、野田さんは人徳があるから、とよく言われる。社長も俺のそんなところを買ってくれていたのだと思う。君のような銀行員に会ったのは初めてだよ。人間的な優しさと誠実さが格別に秀でている。と、以前は社長によく言われていた。もちろん、銀行員と会社社長という立場の違いはあったが、一緒に歩んで山田鉄工所を育てる同志のような存在だった。
しかし、俺以上に優しいのが山田社長であり、彼は本当に仏のような人だった。時にその優しさがあだとなり、甘やかした結果、妻である美奈子夫人をわがままにさせてしまったこともあったが、しかし、社長はいざという時、厳しくできる人でもあった。本当の優しさとは、奥が深いものだということを、この夫婦を見て学んだものだ。俺たちは、そんな社長を忘れない。ただ、ネジを作る小さな会社を存続させるのは、簡単ではないだろう。俺は自分のためにも、社長のためにも、この会社を絶対に潰さないと、心に誓った。いかがでしたか？最後までご視聴くださってありがとう。チャンネル登録、高評価いただけたら嬉しいわ。また次の動画でお会いしましょう。